安倍電さんの 100V の、ハンディブロワーですね。 100V の電動工具自体安倍電さん久しぶりに出してると思うんですけども、こちらは 100V でやっぱバッテリーの方より完全に軽いですよね。もちろんパワーも 100V なんであるんですけど、まあいかんせんコードがあるっていうことだけがネックなんですけど、まあ、価格が2099円というすごい値段なんですね。これで送料込みですから。で、今持ってるのはこれ予備のカーボンブラシですね。これはダストパック、ゴミ取りのパックですね。これはノズルです。まあ、ちょっと癖ついてますけど、ゴムなんですぐ戻りますね。これはおなじみの軍手ですね。と、日本語の取り扱い説明書。もう真っ赤ですね。シャア専用よりも赤いですよね。やっぱ2000円なんで材質的には悪くはないんですけど、やっぱり普段の工具よりはちょっとプラスチック感がありますよね。まあその分軽いっていうメリットがあります。で、今押さえてるのは、握りボタンのロックボタンですね。これをロックすることによって指を握りっぱなしにしないでも風出せるんで指が疲れないっていう感じですね。本体の吹き出し側にノズルをつけた状態、これがブロワーの状態ですよね。ゴミを飛ばしたりする状態です。この吸い込み側にノズルをつけまして、吐き出し側にダストパックをつけます。この状態が、集塵機としての使い方ですね。ゴミをそこから吸い込んでダストパックにゴミを貯めるという感じです。これが予備のカーボンブラシなんですけど、黒いキャップが1箇所2箇所と2つありますね。これがブラシの場所ですね。マイナスドライバーで簡単に交換できます。ちょっと試験してみます。ブロワーの使い方ということで、洗車して水を飛ばす動画を撮りたいなと思ってるんで、とりあえず今車にですね、鉄粉クリーナーをかけてます。パープルクリーナーのモノタロウバージョンみたいなやつですね。これで鉄粉とかを、化学反応でこの紫色になってるのが鉄粉と反応して落としてる状態ですね。まずこれで鉄粉を浮かせます。